こんにちは、のり太郎です。私が以前動画にしたアンティークコインの値上がり率のシミュレーションの動画2本あるんですけど、そちらに関しまして、未だに机上の空論的なコメントをいただくことがありますが、その方は一つ言えることはですね、絶対にアンティークコインを買っていない方だと断言できるかと思います。なぜならアンティークコインを1枚でも買ったことあれば、あの数字が全く絵空事ではないっていうのは実際にわかるからです。なのでぜひ私の過去のシミュレーション動画2本を見ていただきたいんですが、それでもまだ信用できないという方向けに、今回、今年の落札額と昨年2022年の落札額の平均ですねを出して、それらの値上がり率が、いくらからいくらに上がって年間の値上がり率は何パーセントだったのかっていうのを具体的にエビデンスを出してみたいと思います。ちなみに円の価値はですね、昨年は1ドル135円、おおむね135円程度で計算しています。年間の2022年の初めが110円台だったものが、途中に150円ぐらいまで上がって、また135円ぐらいで落ち着いたっていうのが昨年の動きなんですけど、だいたい135円程度と。で、今年の2023年の9月24日時点で148円と、それだけで、だいたい 10% 近く上がってるんですが、昨年の100ドルは13,500 円ですが、今年の今の時点の100ドルは14,800 円というような値段になっています。で、少し脱線するんですが、最近発売された iPhone15 ですね、50が高すぎるという話も、そもそも iPhone の12の頃が 85,800 円ぐらいだったんですが、毎年、アメリカドルの799ドルで販売されているというのが、円安のせいで現在 iPhone15 で 124,800 円となっているだけの話になっています。なので、先日行われた日銀の金融政策決定会合でも金融緩和継続という方針になりましたので、事実上ですね、インフレを容認するという形になりましたので、物価の上昇と円安、つまり円の価値の下落っていうのはこれから続くという見込みになっています。つまり iPhone は同じ799ドルでもこれからどんどん高くなるということです。ましてや毎年値上がっている金貨銀貨アンティークコインなどが円換算でこれから急騰するっていうのは火を見るよりも明らかかと思います。なので以前のシミュレーション動画では円安の効果っていうのは入れてなかったんですが、実際にコインに投資している人がどれだけ利益を上げているのかっていうのを見るために、昨年は1ドル135円、今年の分は1ドル148円で計算して、圧倒的な投資効果があるというところを見ていきたいなと思います。まず、1つ目、アテナのテトラドラクマ銀貨になります。こちらは、いろんな鑑定あるんですが、割と高鑑定のものを見ています。で、一番上がチョイス MS の5分の5、5分の5、ストライクとサーフィスが5分の5、5分の5という、かなりハイグレードなもの。そこから MS スター5分の5、5分の5、MS 5分の5、5分の5で、MS の5分の5、5分の4というところで、2022年と2023年を見ますと、2022年は、これ、チョイス MS が、114万3000円だったものが、2023年は、この100万円になってるんですけど、102万4000円になってるんですけど、これはですね、ちょっとこのチョイス MS の場合は、昨年よりも下がっているのは、そもそも出品枚数っていうのがかなり少ないので、
昨年出ていたですね、ちょっとこのようなキラキラっとかなり輝きのいいハイグレードのもの、まあ、こんなものとかこんなものが出品されていたので、キラキラして綺麗なものはやっぱり高額で落札されるということがあるので、かなりハイグレードで枚数が少ないとその個体差がはっきり出てしまうので、ちょっとそこは難しいんですけど、グレードだけでやっぱりくくれないのが特にこの古代コインの相場のちょっと難しいところになります。ただ、MS のスターとかですね、 MS グレードになるとかなり枚数が出ていますので、それで、値はちょっと安定してくるかなと思います。 MS スター5分の5、5分の5は、754,000円が1,302,000円ぐらいに相場が上がりまして、利益が56,000円それだけで出ています。で、値上がり率は 75% も値上がりしましたと。で、 MS5 分の5、5分の5、これはちょっと枚数がここから多くなるんですけど、これは昨年2022年が39,000円だったものが513,000円になっていましたので、利益で123,000円利益出ています。で、値上がり率は 31% 上がってます。で、 MS の5分の5、5分の4は昨年が216,000円が264,000円で、利益が47,000円出てますまして、まあこれがやっぱり 21% 値上がりしたということになります。まあ MS5 分の5、5分の4は割と割安なんですけど、しっかり上がっているというのが結果かなと思います。で、平均の値上がり率が 29.59% ということで、まあ、約 30%、まあ、このチョイス MS の5分の5、5分の5の、まあ、マイナスを差し引いても 29.59% も上がっていたということになります。まあ素晴らしいコインです。まあ古代コインにしては発行枚数がかなり多いんですけど、安定した値上がりが期待できるコインということになります。まあこれだけじゃなくて全部ほとんど安定して値上がっているので、まあ、次も見てみたいと思います。東ローマ帝国テオドシウス2世のソリダス金貨になります。こちらは昨年はですね、ジェム MS っていうものすごいグレードが結構複数枚出てたんですけど、今年はめっきりそういったものが出なくなってきてます。で、ここのチョイス MS の下に MS スターがあるんですけど、そのスターがついたものも今年は出てきてないですね。なので、そのあたりは計算できてないんですけど、ここのチョイス MS5 分の5、5分の5は、先ほどのテトラドラクマと同様にですね、やっぱりこういったギラギラーっとしたようなものすごく綺麗なものがたまに出ますので、こういったもののちょっとグーンと値段が上がったものが昨年入ってたということなので、ちょっとこっちもマイナスにはなっています。ただその下、まあ、MS スターは今年出てないんでわからないんですけど、 MS5 分の5、5分の5なんかは217,000円が387,000円になってますので、利益で170,000円出てまして 78% も上がっていると。で、 MS5 分の5、5分の4ちょっと低いやつですけど、まあ、昨年は270,000円だったものが今年が316,000円になっていて、まあ、45,000円ほど上がってます。で、 16.99% 値上がりしているというところになりまして、まあ、平均の全体の平均の値上がり率は 29.55%、まあ、こちらも 30% 近くになったという結果ですね。続いてだんだん手が届きにくくなってきたんですけど、1847年のゴチククラウン銀貨アンデシモエッチ、まあ発行枚数が比較的多いバージョンになるんですけど、こちらが、まあ、昨年と今年、まあ、枚数が結構コンスタントに出てくるので、データがいっぱい取れたんですけど、一番その中で良かったものがプルーフの64カメオってやつですね。
これが2022年は、635万ということで、こうちょっと、なかなかこのお金用意するのは大変なんですけど、2023年今年になって、775万7000円、利益だけで140万と、で値上がり率が 22% 出ているという状況です。で続いて63グレードは403万7000円が447万5000円ということで、利益が43万8000円出て値上がり率が 10%。 で続いて62はこうずらずらと見ていただいて、19万9000円利益出て 7% 値上がり率ですね。61グレードは、170万が230万になって利益が59万3000円も出ていて 33% 値上がっていると。で60グレードは140万が160万になって18万3000円利益あったと。で 12.44% の値上がり率で、58グレードは、利益20万出て 18% の値上がり率で、55は、昨年は100万以下で81万6000円で買えてたものが111万4300円になってしまって、32万7000円利益出て 40% ほど値上がってると。で平均の値上がり率が 20.79% ということで、安いプルーフ55でもかなり値上がってるんですけど、プルーフ64カメオっていうハイグレードもかなり上がってると。やっぱり全体的にかなり値上がってるのがこのゴシッククラウンかなと思います。続いてですね、ウィリアム・ワイヨンですね。イギリスのウィリアム・ワイヨンの傑作集みたいになってるんですけど、1841年のインディアン・モハール、通常肖像のプレーン4というもので見ていきたいと思います。こちらはプルーフの63っていうのが最高鑑定になるんですけど、これは去年出てないので、ちょっと比較できないですけど、今年日本のオークションで800万円になったんですけど、その辺を入れると結構複数枚今年出てまして、470万と、それでもなかなか高い金価になります。これは来年さらに上がるんじゃないかなと思います。で、62、その一つ下のグレードになると260万が、277万4千円ということで、17万3000円利益出て値上がり率が 6.68% と。でこれがですね、ちょっと年初の方にかなり多く出ていたのがあったので、年初から今にかけてかなりの伸びで上がってきてるっていうのが現状ではあるんですけど、平均だとこれぐらいと。で、プルーフの61は167万8000円が251万になっていまして、83万2000円利益が出て 49% 値上がってると。で60グレード今年が出てないのでちょっと比較できないですけど、58グレードは81万1000円が137万9000円になってしまっており、56万8000円の利益が出ていて、70% の値上がり率になっていると。でプルーフ55は去年出てないんですけど、55グレードでも今年はもう100万円を超えてしまっているというところで、平均の値上がり率は 13% ということで、かなり良いコインじゃないかなと思います。おそらく高鑑定のものもかなり 30%、40% の値上がりが期待できるんじゃないかなというのがこの金貨です。まだウィリアム・ワイヨンのものにしては安いっていうのと、インドがこれからどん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 力をつけてきた時に価値が出るんじゃないかっていうことで、かなり注目今年された金貨でした。で最後にお約束というかですね、ウナとライオンの5ポンド金貨がどうかなというところを見てみたいんですけど、
ちら64と62カメオっていう、あ、62ウルトラカメオっていうのが、まあ、去年と今年出てましたので、そちらで見てみますと64グレードは、6447万ということで、まあ、ものすごい金額なんですけど、それがさらに今年は7962万ということで、利益だけで、1500万ですか、うん、1500万円の利益が出て値上がり率が 23.5%、 まあものすごい金額だっていうことがわかるかと思います。で、これがプルーフ62のウルトラカメオになると4300万だったものが5800万ということで、これも利益がなんと1500万円も出てるということで、35.7% 値上がり率があったということで、まあ2つ平均すると 29.6% になるんですが、こんなに高くてもですね、これだけの値上がり率があるというの、まあもっと高くてももっと同じように値上がり率があるのがこのコインの恐ろしいところかなというのと、あとはですね、まあ高ければ高いほどこの利益っていうのは大きくなるんですけど、最初にご紹介したような割と安い金貨銀貨でもしっかりと上がっているっていうのが、コインは平等かなって思うところの一つかなと思います。まあ、安くてもそれなりにちゃんと値上がると、まあ、利益は掛け金が大きい方が高いですけど、値上がり率はちゃんと 30% 近くなっているというのが、今回の結果と。で、最終的に今回ご紹介しましたこれらのコインの値上がり率の平均値ですね、はどれぐらいだったかと言いますと 28.32% と、まあ、これ円安も加味した結果なんですけど、昨年の年初が110円台だったことを加味すると、まあ、もっと上がってますし、まあ、個体差の大きい交換定の古代コインのマイナスっていうのも加味してあるので、まあ、安定的にですね、値上がっているっていうのがわかるかと思います。また冒頭にもご説明した通り、これからも日銀の政策、まあ、決定したので円安になる可能性が高いということから、円安インフレのリスクヘッジとしてはやっぱりアンティークコインがいかに優秀かっていうのがお分かりいただけたかと思います。そしてさらに世界的にインフレが止まらない状況で、世界通貨のこのアンティークコインっていうのもですね、やっぱりモダンコイン、アンティークコイン両方ともインフレとともに値上がっていく、まあ、それ以外の選択肢はないかなと思います。また今回の集計は今9月末時点ですから、これから年末にかけてさらに相場が上昇することも予想されますので、年末にはこれらの最終結果っていうのも発表したいと思います。ということで今回のお話は以上となります。最後までご視聴くださいましてありがとうございました。いつもご視聴くださっている皆様、本当にいつもありがとうございます。ということで、それでは最後、皆様一緒にレッツコイン。ご視聴ありがとうございました。You and me, meant to be